ャガジャファルコンゾン千秋です。安藤です。今日はキャバクラの楽しさがわからないっていう話をしていきたいんやけど、実際に日本人男性のキャバクラ離れが加速しとるらしくて、バー、キャバレー、ナイトクラブっていうくくりの、いわゆる夜の店が2024年に関して上半期で47件倒産しとる。半年で47件か。で、過去10年で最多ってことやな。で、倒産理由についてはいろいろ要因あるんやけど、純粋に物価上昇による値上げであったり、実質賃金も伸び悩んどったり、企業自体が接待費とか経費削減で飲み会とか接待が減少しとるとかいろいろ要因があるんやけど、実際に今の特に若者やな。若者自体アルコール離れとか、わざわざキャバクラとかラウンジガールズバーに行ってお金を落とすっていう考えがあんまりなくなってきたと。俺自身冒頭にも言ったけど、キャバクラの楽しみ方がわからんっていうか、キャバクラを楽しいと思ったことがないよね。結局、キャバ嬢と客っていう概念が頭から離れんくから先が見えんっていうか、キャバ嬢とここで頑張って会話しても、そこからアフターとか付き合ったり結婚とかっていう想像ができんのよね。そこを想像できる人ばっかりが楽しんでるわけじゃないと思うけど、でもキャバクラって要はさ、客とキャバ嬢が1対1で隣に座ってお酒飲みながら話して、それで終わりやん。要はキャバクラの形態って。確かに。俺も会話しとっても頑張って盛り上げようと会話しとるんやなっていうのが透けて見えて冷めてしまうんさな。営業トークやわな。確かに俺もそんな高級キャバクラに行ったことがないからのレベルの話なんやけどな。これがまた銀座とかさ、それこそ東京の有名なとこやったらまた別の印象になるかもしれんけど、だから労力を使うだけ無駄やなっていう思考になってしまうよね。キャバクラのさ、キャバ嬢のさ、料金というか給与の形態がさ、キャバ嬢の報酬のメインってさ、指名代とドリンク代と、あと同伴の料金やろ。そうやな。ってことはさ、短時間でどんだけ客から酒をお金落とさせるやんな。と、どんだけ指名されるかっていう話やからさ、だから営業トークをとにかくしまくるとか、一個の卓についてもさ、他の客から指名が入ったらそっちに行ったりするやん。だからずっと折れるわけじゃないやな。一人の客に対してずっとつけるわけじゃないから、その短い時間でとにかく酒とかいろんなもの注文させ、ボトル入れさせたりとかせなあかんから、そういう風に誘導するためのトークやんな。確かにな。メインはそれはお金稼ぐことやからさ、あの人たちからしたら。もちろんそれは悪いことじゃないから。そういうのも含めてもう割り切って、そういうロールプレイって言ったらあれやけど、そういう魂胆が透けて見えるもんな。いや、それで楽しめれば、こっちも客として楽しめるって考えができたらいいと思うよ。ただ、これな、俺がキャバクラを楽しめん理由として、酒があんまり強くないっていうのもあると思うよね。酒の力に頼れんから、結局キャバ嬢と話しとっても、俺も泥酔するほどキャバクラで飲んだことないからさ、シラフで会話するんよね。だから、俺のトークスキルの問題かもしれんけど。シラフで若くて可愛い女の子と話しとっても、要は知らん女と話しとっても、そんな楽しみやんってことやんな。そうなんよね。わかりますよ、それは。なんで金払ってこっちが気を使わなあかんのやって感じやんな。そうなんよね。気を使う。だから盛り上がってなかったら盛り上がってないで、気まずいって言ったらあれやけどさ。だからそこを盛り上げるのは、キャバ嬢の仕事なんやろと思うけどな。確かに。だからこっちがそういう気にせんでいいんやけど、結局な。こっち気にせんくていいんやけどさ、相手が若くて可愛い子やったらさ、男の差がじゃないけどさ、盛り上げよう、相手に気に入られようって頑張ってしまうやん。どうしても。ああ、まあ確かにな。もうそれは本能的なもんやん。頭では別にこっちが頑張る必要はないって分かっとんだけど、やっぱそうしてしまうからさ。それでお金もかかるし。で、しかもさ、キャバ嬢って基本的には絶対やれやん女なわけやん。うん。それがあかんと思うよな。やれやん女と飲む場ってさ、何よりおもんないと思うわ。確かにな。特に初対面とかそういう場で相手のことも何も知らん状態で上辺だけの投稿して、それっきりの。世の中にそんなおるんかな。この人とは絶対やれやんっていう知らん女と飲んで楽しい人っておるんかな。別に素人の子やったらさ、やれるかもって思ってさ、思っとるから、下心があるからこそ楽しいやん。うん。いや、元々の知り合いとかですごい仲いい女の子とかやったら別にやれやんくても楽しいと思うけど、でも全く知らん女だな。確かに。絶対やれやんっていうのを分かっとって飲む、お話、会話するのって面白くないよな。絶対勝てやん、敵と戦うゲームみたいな。確かにな。だからそういう考えもあって、キャバクラ行くぐらいやったら、スナックの方がまだいいんじゃないかって思うようになってきたな。実際会社の人と行くのも、コロナ前とかはキャバクラ行ったこともあるけど、最近はもっぱらスナックやな。なんでスナックなん？キ
キャバクラじゃなくて。いや、雰囲気じゃない。キャバクラほど金かからんけど、正直中で受け取るサービスはキャバクラとそんな変わらんよな。変わらんとも露出の違いじゃない。露出の違いと、隣に座るか座らんかぐらいじゃない。確かに。正直キャバクラにそんなな、酒とか料理求めて行ってるわけじゃないから、あくまでも女の子と話せる、いろいろ話を聞いてもらえるかな。キャバクラ好きな人って、若い女の子と喋りたいとか、そういう魂胆やったら全然いいと思うけど。でも若い女の子と喋りたいってだけやったらさ、別に今やったらライブ配信者とかさ、あとは相席居酒屋とかさ、マッチングアプリとか使えば若い人と会おうと思えば会えるし、で俺らが中年、40とかじゃないから、年齢的に同年代の人と喋ろうと思えば喋れるからそう思うんかもしれんな。わざわざ金払って若い女と喋ってもっていう。これが俺らが40とか50になった時に話を聞いてもらいたい、若い子と話したいって思考になったらキャバクラに行くんかな。俺も20代中盤ぐらいまではキャバクラって何のために行くんやろってめっちゃ思っとったけど、この年になったら別に行かんけど気持ちはわかるような気がしてきたわ。はいはい。普段話すことのない若くて可愛い女の子に自分の話を聞いてもらえる機会ってないやん。ないない。生きとって。もうおっさんになったら。だからそれだけで楽しいんじゃない？ああ、なるほどね。でさ、闇金牛島くんでさ、どっかの話でさ、若い女の時間は貴重やからキャバクラが高いのは当たり前やっていうセリフがあったんやけど。確かに、それはそうや。だから、若くて可愛い女の子の貴重な時間をいただいて自分の話を聞いてもらえるっていうキャバクラは料金が高い。当たり前なん、それは。それは当たり前か。で、客もそれ分かった上で対価を払っとるっていう考えやから、成り立っとるっちゃ成り立っとったんかな。でも今は別にそこに価値があんまり見出せなくなってるってことやんの。そうやな、半年でだって50件弱倒産しとるんやもんな。2023年の同期比 161.1% やから、1.5 倍ぐらい増えとる。最近さ、YouTube ライブとかでさ、全く見とる人がおらん配信者のところに行ってさ、同説10人以下とかのレベルのな。そういうところに行って、で、チャットでさ、配信者に話しかけてさ、したら、絶対コメント読まれるやん、自分の。読まれる。投げたコメントが。で、それが楽しいっていう人が結構多いんよな、今。確かに。だからあえて少ない、同時接続しとる人が少ないチャンネルに行って、で、自分のチャットを読んでもらったり、そこで会話するみたいな人が結構おるんやけど。もうキャバクラの代わりに、それこそ VTuber とかに流れるようになったんや。推し活ってだからそういうのも流行っとるから、実際にそれはそれで楽しくない？そういうライバーと会話するみたいな。だってやってることキャバクラと一緒やもんな。コメント打って反応してもらって。VTuber とチャットで話すのが面白いっていうのは、キャバクラが楽しいおじさんと一緒やと思う。しかも別に VTuber やったらな、スパチャはあるけど、別に金払わんでも話せるしな。そうやな。コメント拾う子やったら、そこで会話ができるからな。キャバクラの何が嫌かってさ、もうドリンクめっちゃねだってくるところがめっちゃ嫌なんよな、俺。わかるわ。飲み物入れやんだらさ、露骨にテンション下がるやん、あの人たち。しつこいしな。それが仕事だといえど、確かに。飲み物飲ませたくないって言ったらもうずーっと会話の合間に毎回さ、私もいただいていいですかみたいなさ、こと聞いてくることがあったんよ、昔。わかるよ。金かかってしょうがないよな、なんな。相手もそれが仕事といえど、もうちょっとやりようあるよな。でもやっぱり俺らがさ、そんな高級のキャバクラ行ったことがないからわわ言っとるだけで、高級店行けばまた考え変わるかもしれんで。もうすごい心地のいい会話をしてくれるキャバ嬢に会えるってこと？会えるかもしれんで。だってさ、正直さ、キャバクラってさ、会社で行ってもさ、上司と行くことが多いと思うんやけど、上司とキャバクラ行ってもさ、結局、はっちけでやんやん。上司がおる手前、同じテーブルとかやったら、絶対上司にも気使うっていうか、見られとるっていうのが気に障って、行くなら同年代で行きたいんよね。ただ俺らさ、キャバクラとかガールズバー行ったんもう20前半ぐらいの時やん。それは興味本位で行っただけやけどな。その時のさ、俺らとさ、今31になった俺らのさ、見方っていうかさ、キャバクラに対してのさ、克服できるかもしれんやん。確かにな。考え方とかな、価値観変わっとるからな。そう。だから俺らが食わず嫌いしとるだけで、もしかしたらキャバクラ面白いなって思うかもしれんね。今言ったら、同年代で。確かに、キャバクラに好んでいくのって40前後の中年男性多いイメージがあるんやけど、実際そういうイメージやな。実体験に基づいて言うと。で、50代以降はもうスナックとかチャイナパブとかフィリピンパブとかに行くっていうイメージがあるわ。だからもうちょっとじゃない。あと10年ぐらい経って俺らが40になった時に行くとすごい楽しめるのかもしれんな。ただ、キャバクラにそんな金払って
若い女の子と喋らんでも、今もっと安い金でさ、若い女の子と喋る方法いくらでもあるからさ。確かにな。しかも、酒あんま飲まんやん。飲まん。そう。結局俺らキャバクラ行っても酒飲まんから。最初の乾杯ぐらいはするけど、それっきりで追加オーダーとかさ、ボトル入れるとかも絶対ないからさ。キャバクラには夢がないんよ。確かに。やれるかやれやんかじゃね。確かに。普通にさ、やりたいんやったらさ、キャバクラじゃなくてさ、もっと違う風俗とかあるしさ。そう、会話だけを楽しみたいんやったら別にキャバクラじゃなくてな。それこそゲイバーとか、ミックスバーとかの方が楽しいからな、実際。そうやな。そっちの方がさ、相手が若い女性じゃない方がさ、話すだけやったら全然楽しいよな、そっちの方が。そう。ゲイバーの方が全然面白いな。面白い。俺らもよくゲイバー行ったやんか。で、ゲイバーのノリってやっぱりさ、ぶっ飛んどるからさ、こっちも全然楽しく飲めるよね、ゲイバーは。割と真剣な話もできるし、そう。人生深いよな。もうめちゃくちゃな下ネタも人生経験あるからな、あの人。そう。てか、普通にゲイの話を聞くのも楽しい。やっぱ自分にはない価値観とかさ、経験しとるからさ。世界があるからな。で、しかもめちゃくちゃな下ネタとかもいけるよ、あの人たち。ゲイたちは。いける。きついのもいけるからな。だからさ、こっちも気使わんでいいやん。キャバクラの若い女の子にさ、あんまりどぎつい下ネタぶち込んだらさ、惹かれるかもしれんって。実際惹かれるやろうけど。確かに。惹かれるし、そのタクのな空気も変になるのも嫌やから、あれやけど、ゲイバーやったらもう至るところでそういう会話飛び交ってるから、全然気にせずに。そうやな。下ネタとか言っても全然大丈夫やと思うけど、キャバクラも。でも、内心この子絶対嫌がっとるやろうなって思ってしまうもんな。若い女の子相手だと。確かに。でもまあ、ゲイなら大丈夫かって思ってしまうわ、俺も。スナックとかはカラオケやりたくないけど、ゲイバーとかやったらカラオケやりたいもん俺。全然できる。盛り上げてくれるしな。そう。例えば会社飲み会とかでも、1次会終わったらもう2次会はもう、キャバクラとかスナック行くぐらいやったら、ゲイバー行きたいわ。スナックも俺は結構好きやな。行くんやったら。全然キャバクラよりは。スナックの方が一緒に行った人らと話すのも話しやすいし、その一人一人キャバ嬢みたいにな、つくんじゃないから。はい。楽しやすいし、スナックのママさんを介して、同僚とか友達とさ、2件3件って言っとるともう話すことなくなってくるけどさ、そういう時にスナックとか行って、スナックのママさんっていう第三者を介して会話するのが楽しいよな。そうやな。話も回してくれるしな、いろいろ。俺は個人的にはスナックは旅行先とかで行くのがおすすめやな。できるだけ僻地でな。離島とか山奥の温泉街とか行った時にスナック行くのがおすすめやな。アットホームな感じだ。そう。だからスナックってさ、小さい店いっぱいあるからさ、だいたいママさんも地元民が多くて、僻地とか離島やったら客も地元民が多いんよ。あんまり観光地じゃなけりゃ。だから地元民のリアルな生活事情とか聞けるからすごい面白いな。確かにそういう楽しみもあるってわけね。キャバクラはな、あかん、都会しかないし。旅行先の都会で行っても東京から出稼ぎできたみたいなやつらも結構おるし。なるほど。本当か嘘か分からないような話しかされやんしな。確かに。やっぱ俺らはまだキャバクラは早い気がするわ。早いっていうか、キャバクラ自体がもうちょっとな、オワコン化しとると思うけどな、個人的には。正直、地方もそんな盛り上がってるわけでもないから、だんだんこれからも廃れていくような気がする。キャバに代わる、それこそさっきにも言ったような媒体が出てくるからさ。キャバクラに楽しんで行っとる人がさ、何が楽しいんか教えてほしいぐらいよ。確かにな。逆にキャバクラの面白いところを教えてほしい。他にも似たような形態の店とかサービスがいくらでもあんのに、なんでキャバクラに、すごい料金の高いキャバクラにわざわざ行くのかわからんもん。それこそめちゃくちゃお気に入りの情がおって通い詰めてるとかかな。とはそんな理由が出てこんな、キャバにわざわざ行く。そんな感じで今日はキャバクラの楽しさがわからないという話をしてみました。ありがとうございます。ありがとうございます。このチャンネルではこんな感じで普段気になった出来事やニュースを雑談形式で配信しています。どのチャンネルかわからなく前にチャンネル登録とまた高評価の方お願いします。あと個人的に蒸されたいっていうブログを運営してて週に1回更新してるので読んでくれたら嬉しいです。